興味深い場所だ。どこに行きますか？ここがいい。この先に何が待ち受けていたとしても、あとはもう進むだけだね。またよろしく。敵です。注意してください。援護は任せて。アナリティちゃん、これでおしまい。クラーゲン、一発前援護は任せてください。ハニーさん、届いて。今なら鍵が使えるかも。お願いしてもよろしいですか？よし、一匹やっつけた。私たちの勝ちだね。問題ない。手伝って。またよろしく。とりあえず集めておくか。みんな敵よ。ハティ、一緒に戦おう。一緒に戦おう。敵に行く。それそれ。わかりました。ライザさん、いっけー。よし、一匹やっつけた。あたし、まだまだ強くなった。皆さんの力になれるよ。うまくなった気がします。続けます。どんな素材も無駄にならないからね。見つけた。集めておこう。おーい。またよろしく。さあさあ、集めちゃいましょうね。手伝って。貴重な素材は集めておくのが錬金術師の鉄則だ。今度にしよう。ライザなら有効活用してくれるよね。これも使えるのか？いいもの手に入るかな。これ本当に使うの？
ありがとね。えい、ー、い、えい、ー、い、手伝って。ありがとね。鍵を準備しておいてよかったですね。いいものが手に入ったのか？おーい！あ、これは何？道が断ち切られたように。危ないからあまり近づくなよ。アンペルさん、都市の構造を把握できるかと思ったんだが。じゃあ、そうだな、その道でつながってこの先を。では区画名は何？工房区画。それは錬金術で多分。そ、特にここの人たちはいくらなんでも全部奇妙も奇妙、大奇妙じゃよ。まあそれも確かに奇妙ですけど。俺は会わないと抜本的な解決ができないでしょう。都市、これがタオさん。ああいや、誰かがここで生活してたみたいだ。おいおい、人が正解だとしても。ここで暮らしてたのはほんの二人ほどかな。本当にわけのわからん連中。寝床の、あ、手記か。何か内容よりも高度な錬金術を操ったとは思えない。貸してみろ、錬金術師が書い。確かに把握は怖いこととか。俺たちは、いや、アンペル、わらわから少しお願い。最初の書き出しは殴り書きだ。ネスは帰った、ルメルは死んだ。何の、ここからは概要を話す。分かった。何不自由なく暮らせる場所。さまざまなビジレークで飾られた万象の大典の映画は最初のほんの100年弱しか持たなかったようだ。なんちゃと。数世代も移り変わると彼らは早速万能に飽きた。何でも当たり前にできることは
やがて彼らはどこかへとつながる門を開くための鍵を作り、元いた世界に帰る者もあれば、いずれの場合、まさかここに来てから誰も出てこないのか。ほんの数百年で英知の神殿に住まう人間は、その家族も先祖の栄華にすがって、この惨めな隅、じゃあなんだ、とっくに滅んでたっていうのか。もっと先に進もう。そのようだ。いろんなものが散らかっているな。よっ、一体何。まさか一切人が残ってないなんて。でも僕は少しわかるな。全てを手に入れてしまったらきっとそれで終わりなんだ。何の目的もない人生は空虚だ。私によくわかるよ。まったく、わけのわからん不思議な鍵だ。鍵がこんなところで役に立つとは。ついにこの場所にたどり着いたんだ。手伝って。ああ、ここが無数に連なる因果の最果てだ。見届けよう。何があってもこれが最後だ。ありがとね。届いて。これより先、招かれし者以外の受胎を禁ず。ライザレ、また声が。なんだとは。神代の民があのざまだったのは分かったけど、どうかな。俺たちはオーリムの狂気の暗屈であの機械付きを見ているだろう。万象の大天もそうだって言うの。私はここにいる全員と進む。邪魔しないで。言うことを聞いてくれたわけはなかろうな。
ライザだけを戦わせたりはしねえ。うん、私たちが進む道は私たちみんなで切り開こう。ああ、邪魔するならぶっ倒せ。大丈夫です。ん、どうかした？いえ、壁に文字が。ちょっと待った。今からそんな過保護で。私だって冒険の仲間です。気遣ってくれてるんだよ。最近の文字なんだよね。こいつはここで仲間を皆殺しにされ。そう。不要なものはここで排除して中。招かれた興奮から冷め、命ぜられるまま中核まで歩かされることの絶。そう、ひどすぎる。俺たちは違うだろ。そうだな。このまま誰一人欠けることなく戦い抜く。ミラさんは厳しくて優しいね。そうだな。私にはわかる。確実に近づいてるよ。旧敵とのと敵です。注意してください。行きましょう。ミラさん、これで教えて。我々は言葉を離れてはいかんぞ。ミラさん、まだ行ける。今なら鍵が作れるかも。わかりました、ライザさん。一匹やっつけた。私たちの勝ちだね。皆さんの力になれるよう精進を続けます。未だに学ぶことは多いものじゃ。あ、だが焦らずにな。分かっておるよ。
手伝って。またよろしく。みんな、行くよ。フェデリータ、一緒に行くよ。はい、よろしくお願いします。はい、最後の一発。ここで行ける。今の関係が揺れるとしても楽しみですか。よし、一匹やっつけた。あたしたちの勝ちだね。これを一から人が作り上げたとは、なかなか信じがたいね。文字通り人並み外れた技術ということだな。時に想像を超えてくる。それが歴史の面白いところじゃな。みんな無事でよかった。はーい。ありがとね。標識、工作室。一応ってんの。彼らの施設にしては普通の場所ですね。そうだね。作ることの熱は。ライザネ、アンペル、これって二人の使ってる。奴らもやはり同じ錬金術師だ。正直あちこちに研究転移の研究も。あ、どうしたのパディ。いや、じゃあ帰ろうとか行こう。彼らは何でもできて。それにしてもここには連中も身一つで飛び出したわけではない。使い方次第じゃ。神代の民はその一部をクリント王国の人たちが。ここは何かを作ってた場所みたいだ。うん、多分工房じゃない。使えそうな道具は何も残ってないけど。またよろしく。この先に何が待ち受けてるんだろう。何が待ち受けていようと関係ないさ。道が塞がっても私の鍵で開けてあげる。開けたものはちゃんとしまっておけよ。
全て。暑い。なんだ、あのものすごい勢いで流れてる光は。他これだ。動力炉なんて非効率な機械を作らず、力に満ちた世界から直接力を取り出し転送する。ただそれだけの。でも門を自在に操る彼らだからこそできる革新の技術だよ。門さえあれば。そしてまさにこれが万象の大天一派の使う全ての機械に動力を送り、標識にあった名は。まさかキャツラの心臓に迫る日が来ようとはの。要するにこいつをぶっ壊せば全部片付くんだな。やめなさい。何でもかんでもまず腕づくから考えるな。我々が立っている床も乗り込んでいる都市自体も、おそらくはこの動力によって維持されているんだぞ。つまり壊しちゃダメなのか。考えてはい。無限の心臓で敵対行動を感知、防衛機構作動。今度は何だ。私たちの敵意がバレた。この道こうなってたと思えば。まずは無力化する。心臓部の守護者だ。手強いぞ。はい。なんか見てるよ。見てるといいね。ちょっとあげるよ。もう一度私の全力を。ライブさん、お願いします。よろしくお願い。これでおしまい。もっと投げるよ。これで引き上げ。もう一度当てられる。これで風の力を最大限に。次の攻撃につなげます。今なら鍵が作れるかも。しようかな。お願い、成功して。よし、できた。そこ、もう一度。くらえ。これでいける。気合い、風が一度だ。矢を運んで、今なら攻撃が通るかも。ブラウリ、頼りがいが出てきたな。わかりました。最後は一発。もう一度。行くよ。見える。やらないんだから。焼いてこい。まだいける。今なら。これで終わって。当てるよ。もう一度。よいしょ。見える。冷たいのでいいかな。ライザー、お願い。カエルの力を最大限に。行きます。負けるよ。もう一度お願いできますか。カラさん、無限の心臓で敵対行動を感じ、どうする。ライザー、
やはり。当然ここまで来たんだから。それはいいから、なんかやるんなら早くしてくれ。後方の通路から多数の気配が迫ってくるぞ。ライザー急いで。分かってる。さあよろしく。これまで身につけた技術があればいける。奥に突っ込むぞ。パトリチア、ディア、左右を固めよ。フェデリーカも遅れるな。はい。おう。皆さんも早く。お、手際いいな。こっちも負けずに行くか。ああ、遅れを取るわけにはいかん。ライザー、こっち。錬金術をめぐるインダの震源地。そういうことか。この目で見届けないとね。お、どこ行くんだ。荷物持ち。きっと私一人ではここにたどり着けなかっただろうな。ところまで来ることになるなんて、街を出た時は想像もしてなかったです。あとはもう最後を見届けるだけだ。そうですね。きっと私にとっても大切な経験になります。
気も強い。チェア意志と覚悟が試されますね。ここまで来れば後には引けないな。最後までよろしくね、みんな。それにしても、こんな軍刀が突然現れるなんて。お帰りなさい。さてと、何をしよう。いっぱい。いってらっしゃい。